こんにちは、ミカサッカーナビ、ミカサッカー番組 MC の椎名真帆です。この番組ではプロをはじめ社会人や学生、ジュニア、キッズなど広島の幅広いジャンルのサッカー情報をお届けします。コメンテーターは広島県サッカー協会の宗政純一郎さんです。宗政さん、よろしくお願いします。今回も宗政さんと一緒に広島のサッカー情報をお伝えします。さあ宗政さん、はい、建設中の新サッカースタジアムですが、はい、開業まであとおよそ1年となりましたね。私参りましたよ、この間2月1日、スタジアムの内部が初めて報道陣向けに公開されたんですよね。まあ、それにくっついていったんですけどねいかがでしたか？いや、中に入ってね、もう本当ね、日頃のちょうど中央のあたりに位置したんですけど、近いんですよ、スタンドが。ですが逆に言えばスタンドから見た時に多分フィールドが近いですよね。だからもう一体感がすごいんじゃないかなと思って。選手たちから見てもお客さんが近いしってことですよね。多分観客の方 の顔が分かりますよ。そうですよね、そんな感じだったですよね。見てる側も選手たちのこう緊張の表情とかまで伝わって、緊張感がすごそうですよね。新スタジアムの座席数が 28,520 ということで、はい、国際試合にも対応してるんですよね。対応します、対応します。ぜひ代表戦を、ね、行いたいなと思ってね、はい、新スタジアム来年の2月ということで、はい、あと1年後楽しみですね、はい、楽しみですね。それでは今回のラインナップです。特集はハイファーアウォーズ2023のダイジェストをお送りします。その年に活躍した県内のチームや選手などを表彰する式典の模様を振り返ります。ミカサッカーニュースは第39回藤田杯女子サッカー大会と広島県高校サッカー新人大会女子の部の決勝の様子などをお届け。その他広島のサッカー情報盛りだくさんでお届けします。ぜひ最後までご覧ください。まずは1月28日に行われた広島県サッカー協会ハイファの年間表彰ハイファアウォーズ2023の話題です。これはその年に活躍した県内のチームや選手などを表彰する広島のサッカー界の一大イベントとなりますが、今年3年ぶりの開催となりましたね。やっとなんかできたって感じですね、はい、皆さん待ち望んだ開催でしたよね。式典ではまず広島県サッカー協会古田敦義会長から挨拶があり、昨年行われたワールドカップの話題や広島のサッカー界の今後についてお話しされました。また岸田文雄内閣総理大臣や平口博士衆議院議員、湯崎秀彦広島県知事などたくさんの方々からお祝いの声が届きましたね。そうですね、嬉しいですね、ありがとうございます。そして今年は5つのチームと91人の選手が各部門ごとに表彰されました。ハイファーアウォーズっていう結構名誉ある賞をいただけて嬉しく思います。嬉しいですし、チームとしても個人としても、いい成績が収められたので嬉しいです。まあ私も嬉しいです。これからは、まあ、サッカー選手目指して頑張っていきたいです。受賞された皆さん本当におめでとうございます。さあそして式典の後は懇親会も開かれ、こちらには松井一実広島市長も参加されましたね、はい、これもね3年ぶりですからね、はい、大盛り上がりだったじゃないですか。盛り上がりました、はい、よかったです。そしてサンフレッチェが J リーグで優勝することを願って乾杯をしたいと思います。乾杯。懇親会の余興では受賞した社会人チームなどがステージに上がり、自己紹介や意気込みを伝えるシーンがありましたね。広島大学サッカー部は、まあ、みんなサッカーに対して熱がすごくて、勉学にもしっかり励んでいる文武両道な、サッカー部だと思っています。僕の個人の目標は、僕はセンターバックやってるんですけど、中国地方でのナンバーワンセンターバックになりたいと考えております。去年リーグ戦で3位という結果に終わってしまって、インカレに出場できなかったんで、まあ、今年は、まあ、広大倒して1位でインカレ行きたいと思います。打倒広大宣言出ましたね。40代の
チームなんですけど、40なのにここまで動くんか、ここまでやるんかというような、もう非常にハイスペックハイクオリティなメンバーが揃っております。目標は何歳までサッカーをやり続けたいですか？まあ大先輩たちがオーバー60とかでもやってるので、そこまで頑張れるように頑張っていきたいと思います。はい、ここからも頑張ってください。ありがとうございます。平成8年に、広島国体で成人の男子のサッカー会場に府中町がなりまして、サッカー場を2面作成、作りました、はい、地域の方、そして広島県のサッカーに貢献できれば嬉しいなというふうに思っております。以上です。さあ、ディアブロストがなでしこリーグ2部昇格ということで、はい、街も随分と盛り上がったんじゃないでしょうか？はい、かなり盛り上がりました、はい、どんな雰囲気でしたか？まあ、女子サッカーとうちは縁があるんで、大変嬉しいなと思いました、はい。まあ、ぜひ、子どもたちがスポーツの良さを体験できるような、はい、勉強も大事だけどスポーツで人格を形成するというのも非常に大事なことなんで、ぜひ、なんとか皆さんの協力を得てそれができるような新しい、フレームワークができればなと思ってます。またアルムンドでおなじみのミカサからも広島営業所の長尾所長がステージに立ち、サッカー普及のための活動についてなどお話しされましたね。長尾さん盛り上がってましたね、はい、よかったですね、スピーチが。全く緊張してなかったですよね。全然しなかったですね、はい、すごい大物感が漂ってますね。大物感がですね、はい、よかったですね。広島市内の、はい、幼稚園とか保育園の方で、巡回指導に回ってまして、はい、でまあ、幼稚園向けに柔らかいボールを作ってですね、当たっても痛くないようなボールを開発して、それを持って、はい、巡回指導を回ってるんですけど、新しい競技場ができるまでにサッカー人口を増やすということを目標に、協会さんともお話ししてますので、なんとか頑張って、役に立てるようにしていきたいと思います。ワールドカップ見てるとやっぱりグローバル化が非常に進んでますね。日本もそうでした。それでサッカー協会は今年からメキシコ遠征を始めます、メキシコへ高校選抜を連れていくということで、とにかく世界基準を早くから味わって、とにかく世界に通用する選手を作っていこうということを考えております。まあ、そういうことで一生懸命頑張ってですね、特に広島からそういったワールドカップに出れるような選手を育てていきたいなと思っておりますので、よろしくお願いしたいと思います。よー、はい、どうもありがとうございました。長尾さんからキッズ巡回指導の話がありましたが、はい、ミカサッカーでも何度か紹介してますよね。そう、そうです、はい、特徴的なボールが、そうなんですよ、はい、おほら、どこからかボールが来ましたよ。こちらです。これふわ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 、このボールがいいんですよ。いいですよね、柔らかい、怖くないでしょ、子どもさんたちが遊んでプレーしててもね、はい、顔に当たっても痛くないですもんね。当ててみてください。あ、ふわふわです。全然怖くない、危険性がないんですよ、はい。まあ、これをね一生懸命蹴ってもらって遊んでもらって、ね、でサッカー人口がどんどん増えていってくれたらいいなと思ってるんですけどね。またキッズ巡回指導のことも紹介したいと思います、はいはい。続いてはミカサッカーニュースです。まず第39回フジタ杯女子サッカー大会の話題です。2月19日に行われた準決勝と決勝戦の様子をご覧ください。現在、まあ、ウィリーグですね、サンフレッチェ広島レジーナが、まあ、昨年できましたけども、そこに所属している選手もですね、この大会を出場機に、活躍している選手もいますし、ぜひ、まあ、多くのですね、まあ、選手が
次のステップへ行く段階で、使っていただいたり、あるいはまあ高校大学年代の、まあ、最後の学年で、まあ、次のステップへ行ってサッカーをやめる方もいると思うんですけど、思い出としてですね、大会に参加していただければというふうに思ってます。一人一人が自分に自信を持ってトライできたことは一つ勝因だと思います。準決勝は2年生主体で、決勝は1年生主体ということで、全員で総力戦で勝ち切れたことっていうのはすごくいいことだと思います。これを称します。2023年2月19日おめでとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続いては令和4年度広島県高等学校サッカー新人大会の話題です。3年生が引退して2年生と1年生の新体制で臨む県大会。男子は81校がトーナメントを戦い、瀬戸内高校が3大会ぶりの単独優勝を果たしました。宗政さん、はい、新体制になっても瀬戸内の強さ変わりませんね。そうですよね、相変わらずね、うん、はい、ただ、まあ、瀬戸内高校だけに限らずね、うん、まあ、いくつかのチームでこう競い合ってですね、うん、全体のこうレベルを上げていってほしいと思いますよね。コロナで中止もあったので、こう開催できたことが嬉しいですよね。そうそうそう、もうそれ一番嬉しいですね、うん、新年度からの活躍も楽しみですね。さあ、そして新人大会女子の部も2月12日に最終日を迎えました。まずは決勝トーナメント準決勝で惜しくも敗れた山陽高校と広島南の3位決定戦からご覧ください。全11校が出場した広島県高等学校サッカー新人大会女子の部、2月12日に広島経済大学フットボールパークで山陽高校と広島南の3位決定戦が行われました。白のユニフォームが山陽高校、緑のユニフォームが広島南です。立ち上がりから主導権は山陽高校、積極的にゴールを狙いに行きます。前半11分、
山陽9番山本選手が巧みなドリブルで切り込みゴールを狙います。しかしここは広島南の固い壁に阻まれ得点にはならず、9分後左サイドからのクロスを山陽12番中尾選手が頭で合わせますがボールはゴール左へ。前半23分ゴール前からこぼれたボールを山陽のキャプテンモンタ選手がシュート。しかしこれも枠を捉えることができません。さらに山陽高校の攻撃は続き防戦一方の広島南、前半終了間際ペナルティーエリア内でパスを受けた山陽9番山本選手が左足で押し込み先制点を挙げます。このまま山陽高校のペースでゲームが進むかと思いきや後半開始直後広島南が1点を返します。同点に追いつかれた山陽高校ですが攻撃の勢いは止まりません。後半11分コーナーキックのチャンスを得た山陽高校、蹴るのはキャプテンのモンタ選手です。コーナーキックがダイレクトに決まり山陽高校が2対1と勝ち越します。その後も山陽高校が積極的に追加点を狙いに行きます。試合終盤、ここで広島南が一気に攻勢に転じます。1点を守りたい山陽高校は広島南の攻撃を懸命に食い止めます。激しく攻守が入れ替わる中、お互いチャンスを決めきれず、ここで試合終了。1点のリードを守りきった山陽高校が2大会連続の3位入賞となりました。令和4年度広島県高等学校サッカー新人大会女子の部、決勝戦はともに決勝トーナメントから出場のシード校です。今年度選手権全国ベスト8の AICJ 高校は新人大会連覇を狙います。去年は先輩たちに助けてもらって勝ててた部分がたくさんあったので、偉大な先輩たちを見習ってそれかつ自分たちのサッカーを出して勝てるように頑張りたいです。対する広島文京は3大会ぶりの優勝を目指します。緑のユニフォームが AICJ、 青のユニフォームが広島文京です。両チーム立ち上がりから積極的にゴールを狙いに行きます。前半10分縦パスに走り込んだ AICJ 岸波選手の体を張ったシュート、しかしこれはオフサイドの判定です。広島文京も一気に攻め込みたいところ、前半20分 AICJ1 年柏原選手の豪快なロングシュート、しかしこれはゴールの右にそれます。その4分後キーパーの球を奪いゴール前でチャンスを作った広島文京ですが、ここは AICJ のディフェンスがクリア。両チーム一進一退の攻防が続きスコアレスで前半戦を終えます。後半に入り主導権を握ったのは AICJ。 立て続けに襲いかかる AICJ の強力な攻撃ですが、広島文京の守護神品川選手が体を張って防ぎます。後半31分 AICJ 岸波選手の鋭いシュートもがっちり受け止めます。反撃のチャンスをうかがう広島文京とその隙を与えない AICJ、 激しい攻防が繰り広げられる中ここでホイッスル、試合は PK 戦へ突入です。
広島県高等学校サッカー新人大会女子の部、見事接戦を制し栄冠を手にしたのは広島文教です。 AICJ の激しい攻撃に耐え3大会ぶりの王座奪還となりました。きつかったんですけど、やっぱり最後のみんなの粘り強さで勝てたと思います。みんなで掴み取った勝利なのでとても嬉しいです。せーの、はい、文教。これまでに流した汗はどこに行ったんだろう。これまでに流した涙はどこに行ったんだろう。これまでに流した全ては君の中にある。全部出せ、共に世界へ。アルムンド、ミカサ。続いては県内のサッカーチームを紹介する情熱イレブンのコーナーです。今回は先ほどの高校女子新人大会で見事優勝を果たしました広島文教大学附属高等学校を紹介します。広島文教といえば2000年の創部以来着実に力をつけて県内優勝と全国出場の常連校ですよね。そうそう、もう一強だったんですよ。それがあの AICJ が台頭してきてちょっと勝てなくなってですね、今はあのまあお互いでこう競い合っている感じになっているんですけれども、もともと伝統のあるチームですし県内トップクラスの実力もありますので、ぜひ巻き返しをね図ってもらいたいと思います。それでは VTR をご覧ください。サッカーがやっぱり毎日の練習の中で1回の練習で上手くなれると思うし成長できると思っているので、その中で気をつけているのはそのサッカーが好きになるってこととサッカーが面白いってこととサッカーが楽しいっていうのが、まあ1時間なら1時間2時間2時間の中で感じられるような取り組みや練習や試合ができたらいいかなというふうに思っています。うまくいかない時でもどうやったらうまくいくかを考えながら止まることなく頭を使ってプレーしながら解決していけることができる選手が多いチームなのかなっていうのが強みだと思います。背番号1番ゴールキーパーの品川花です。私の得意なプレーはロングキックです。私にとってサッカーとは自分を成長させてくれるものです。今年の目標は全国大会に出場し日本一を取ることです。背番号2番フォワードの西林楓です。私の得意なプレーはスピードを生かしたドリブルです。私にとってサッカーとは人間面でもいろいろな部分でも成長させてくれるものです。私の目標はこのチームで全国に出て日本一を取ることです。背番号3番ディフェンダーの大俊美久です。私の得意なプレーは縦パスです。私にとってサッカーとは日々考えさせてくれる大切なものです。私の目標はこのチームで全国に出て日本一になることです。背番号4番ディフェンダーの中村愛理です。私の得意なプレーはスピードを生かしたドリブルです。私にとってサッカーとは毎日一緒にいる友達みたいな存在です。私の目標はこのチームで日本一を取ることです。背番号6番ミッドフィルダー勝弘です。私の得意なプレーは両足でのキックです。私にとってサッカーとは自分を成長させてくれるものです。私の目標は日本一を取ることです。背番号7番ミッドフィルダーの西田紗理奈です。私の得意なプレーはゴール前でのラストパスです。私にとってサッカーとは弱かった自分を強くしてくれたものです。私の目標は全国でも通用するボランチになることです。背番号8番ミッドフィルダー松岡沙和です。
私の得意なプレーは球際で粘り強い守備ができることです。私にとってサッカーとは嬉しいことや辛いことなどたくさんの経験をさせてくれる存在だと思います。私の目標はこのチームに欠かせないプレーヤーになることです。背番号9番ディフェンスの中野鈴音です。私の得意なプレーは足の速さを生かした突破のドリブルです。私にとってサッカーとは自分を強くしてくれたものです。私の目標は選手権で日本一を取ることです。背番号10番ディフェンスの藤川琥珀です。私の得意なプレーはこの身長を生かしたダイナミックなプレーです。私にとってサッカーとは生活面でも勉強面でも全てにおいていい影響を与えてくれるものです。私の目標はこのチームみんなで選手権で日本一を取ることです。背番号11番ミッドフィルダーの山田ひなです。私の得意なプレーは体の小ささを生かしたドリブルです。私にとってサッカーとは自分自身を成長させてくれるものです。チームの目標はインターハイと選手権で日本一を取ることで、個人の目標はこの小ささはストロングだと思うので全国でも通用するような選手になります。背番号18番フォワードの富山由紀です。私の得意なプレーはボールを保持してキープするプレーです。私にとってサッカーとは自分自身を表現できるものです。私の目標は全国大会で1位を取ってこのチームのみんなで1試合でも多くサッカーをすることです。まずその良きリーダーになってほしいし、良きフォロワーになってほしいし、困ってる人がいたら手伝ってほしいし、で自分からなんか道が開いたら道を開いてほしいし、そういうような自立した大人の女性になってもらえたらなとは思ってます。宗政さん、はい、広島文教は選手一人一人にリーダーシップと責任感を持ってほしいということで、はい、2年前から固定のキャプテンを決めずに持ち回りで毎日キャプテンを変えているということなんですが、はいはい、こういったチームは多いんですか？一般的には少ない方だと思いますけど、うん、でも聞きますよ、そういうやり方でやってるところも、はい、キャプテンをこう毎日変えることでのメリットはどんなところですか？やっぱり選手と一人にこう自覚を与えるっていうかですね、うん、自分がやっぱりキャプテンになってしっかりこうやるような形に持っていくということでしょうけど、やっぱり選手の成長をやっぱり狙ってるんだと思いますよ。最近ミカサッカーポーズが少しずつ浸透してきているそうです。してます、してます。もう言われますか？街の中でいろんな方に言われますよ、はい。私もじゃあ今日帰り道言われるかもしれないです。こうやりながら帰ってください宣伝しながら宣伝しながらさあということで、どんどんもっと浸透させていきたいと思います。わかりました。じゃあいつものポーズでお願いします、はい、せーの、ミカサッカー。また次回。